こんにちは、しんみ亭です。リクエストチャレンジ第2回ということで、場所は千波湖をYouTube のコメントからいただきまして、千波湖をお願いしますということで、はい、かしこまりましたということで行ってきたんですけど、とりあえずまず調べてみたんですよ。バス釣れてんのかなってと思ったら、ちょっと衝撃の事実が分かりまして、千波湖って水深が平均で1メートルしかない、最大の深さ 1.2 メートル。浅いね。浅いなーって思ったらね、千波湖のウィキペディア見たんですよ。そしたら千波湖、湖って書いてるでしょ。なのに分類上は沼なんですよ。沼界千波沼なんだ。でなんか法律上だと桜川の一部なんですよ。何なんだ千波湖っていう、面白いとここから始まった千波湖のバス釣りなんですけど、1回目じゃ絶対に無理だなと思ったんで2日間に分けたんですよ。1回目はもうほんと練習で現場把握のために行ったんです。で2日目に朝、そして夕方、これを動画に収めてきたんですけども、すごい千波湖ってポテンシャルが高いなっていうことが分かりました。その2日間のうちで2回とも偶然ね、千波湖で出会った釣り師の方がいるんですけど、その方も、見てくれてたらいいなみたいな、そんな感じでございます。とりあえず千波湖のポテンシャルは非常に高いです。どうぞ。
誰？本当だ。なんで？はい、いかがだったでしょうか。いや、すごいポテンシャルだと思いませんか。千波湖のバスはでかい、明らかに。僕のスピニングはソンジョソコランとベイトフィネスよりはっきりと強いんですよ。なぜ PE 使ってるんで、リーダーも10ポンドなんで、それが一瞬でバチンと切れてしまう。まあ2匹目のはね、ブラックバスとはまた違うんですけど、まあポテンシャル高いですよね。それと千波湖で釣りしてる人はすごいいい人が多いですよ。気さくに話しかけてくれたり、優しい気持ちになれる場所でした。それとあとやっぱり人が多いんで、やっぱり話しかけられる動画には載せてないんですけど、外国の人にハローって言われたり、朝方やってると散歩してる奥様に何が釣れるのって聞かれて、あ、ブラックバスですみたいな、そういう話で、私ナイル川で釣りしたことあるのよつって、ナターシャがね、そんないろいろね、幅広く話しかけられる。人間としても成長できる、いろんな意味で成長できる釣り場、それが千波湖ね。動画見てもらった通り、なぜかロッドが根がかりとともにロッドもついてた。まあね、それがこのロッドなんですけど、なんだろうな、パックロッドなのかな、分かんないですけど、俺もロッドを釣ったっていうのは初めてなんですけど、まさかロッドも釣り上げるとは。やっぱ釣り場があっての趣味なんで、バス釣りっていうのは最低限として捨てない、てか捨てないでください。これはね、ちょっと俺が回収したんで、俺が捨てときますんで、はい、責任を持って、とりあえず釣り場はなるべく汚さないようにしましょう。ということで今回はね、リクエストチャレンジ第2弾、随時リクエストは募集してますので、どこどこでバス釣りやってみてください。そういうのもしありましたら YouTube のコメント欄、Twitter でも構いませんので言ってください。言われたところに行きます。ということでリクエストチャレンジ千波湖でした。ありがとうございました。